このメインステージを盛り上げてくれるのは、さあもう毎年恒例見るか見るかイエーイ。さあしっかりこれで皆さん踊っちゃってください。ちょっと準備がありますから踊る準備、そんなことお待ちください。そして今ね皆さんのところにちょいと小銭を回収させていただいております、三島人プロジェクト、映画制作になんでそんな金使うんだ。これねお金がねないとねなかなかできないんですよ。機材もそうです、会場を抑えたりとかね、あとね必要なのが人なんです。人がいっぱいいないとね、人がいっぱい関わらないとね映画制作って難しいんです。テレビとちょっと違ってね映画制作の難しさが現れています。ただテレビと違って映画の素晴らしいところ、それからね世界に行きやすいんですよ。いい作品を作れば世界に行きます。ぜひですね三島人プロジェクトのご協力お願いします。そしてねちょっとでもご協力できるようがあったらスタッフさんの方に声かけてあげていただきたいと思います。去年ねいまいち音が響かなかったんですよ、スピーカーから出なくて、で聞いてて音がちっちゃかったりなんか悪かったらちょっと合図ください、向こうに言うからって。あげるときはそうですね、はい。スピーカーそこと向こう側にもあったな、右にあるスピーカー、こっちからもあったよ、なんかさっきあっち側は、そうね、前の方座っちゃうんだね。座れるから前の方座っちゃおうね。きっとねえらく盛り上がっちゃうと思うからね、なるべく前の方で座っちゃって。今日もハイテンションでやってないけどね。あの時と似てるでしょ。さあ見るか見るかで先生は毎回大盛り上がりけどね、後ろは立っちゃうからね、だから前の方にぜひ座って見やすい場所確保して。vamos。全員ステージに乗れないの。頑張れ。前もいるんだ。Tiempo, tiempo. Gracias, cariño, que le pregunta que no puede tocar.いい感じですね。どうぞ座ってください。座れる方は座ってくださ見るか見るか、毎回見てくれてる人あ、いるねいるねいるね。見るか見るか初めてな人、あら初めてなの。もったいない、今まで知らなかった。見るか見るか盛り上がるよね。盛り上がるよね。ちょっとこんな盛り上がるのなんてね思いながら
ちゃんと乗ってきてね、このミルカミルカの乗りにちゃんと皆さん乗っかっちゃってくださいね。ほんでね、ごめんね、そこルシさんもうちょっと前来てくれる、もうちょっと前来てくれる、後ろ通路だからね、もうちょい前来て、もうちょい前来てね、できたら座っちゃって、座っちゃってあ、そうだ、メルカミルカって結成なんですか？8年最近のライブはどこ？先週さつき園でありがとうございます。一応ね、俺も紹介者応援大使だからさ、ありがとうございます。いやいや、ありがとうございます。じゃあ、そういう間、老人ホームとか行ったり。そうですね、静岡県東部を中心にボランティア演奏してます。はい、まあ、ここはね、毎年来てもらってるんだけども、どうお客さん、こんだけもう集まってくれてるけど、お客さんに対してなんか、こんな風にしてほしいみたいな。ただ聞くだけじゃなくて、踊ったり手拍子したり、音楽に乗っていただければ一番楽しいと思いますので、みんなで盛り上げてって楽しんでいただけたらいいと思います。練習してみようか、どうなんかね。みんな赤い。ちょっとみんなちょっと返してね。やってみようか、何やってんのかよ。最後の曲の方で、じゃあ、歯で言うよ。せーの。は。もっとせーの。は。もう一回せーの。は。よし、そのノリでいきましょう。ミルカミルカ。
ブラボー。彼たちのムラスカチャイをお送りしました。これから元気な曲をやっていって、残り5曲やりますので、みんな楽しんでてください。次は中女の花咲く中女の花の咲く頃というかやります。Yo creo que le costó como 2 o 3 años, tiempo al tiempo.
次の曲はですね、今度は日本語でちょっとしっとりと最初の頃ですね、話していただきます。ボーカルメンバーのミュージカルになりますけれども、素敵な衣装を着た素敵な女性がメインボーカルを取りますので。高原の猫が演じる曲のですね、これはボリビアという国のですね、古くから伝わる伝承曲、これに日本人のスタッフさんという方が日本語の歌詞をつけたんですね、そういう曲を演奏させていただきます。この歌詞の中に、アルパカっていう名義のアルパカが最近メジャーになった動物だと思いますけど、シークの音って言うんですけど、シークはここにあるこの、サンボーニャンという楽器がシークの音で、ちょっとその辺を感じて聴いてみてください。お願いします。ボーニャっていう楽器みたいな。記憶にするんですか。すごいな。こんなことに呼ばれたって。I saw like certain come in this match. It's like,記憶は何？Tiempo. I worked at Susan Junior High School. Yeah. But I'm in the middle of You went to the wrong joint and showed
Madrid's going to be my. きました今度は Mi vida. 一番大学的な音楽は飛んでいます
あと2曲ノリのいい曲なんですね。でノリのいいあと2曲やる曲が今みたいにアミーゴたちが一緒になって踊るような曲なので、他の方々に歌って女の子やってください。ちなみになんか今回はリメンバーロックなんだ25周年だそうです。すごいですね。すごいですね。ミルカミルクはいつも照英通りにお世話になっております。
最後の一曲も時間今何時？早いもう一回まだ早い？ここだけ言ってたのまだこっち言ってないから。もう一回もう一回。来いよお前。一曲お願いできますか？持ってこいよ。さあ立ってみんな立って。はい。
そうだろ、ありがとうジャパン、ありがとう三島。皆さん踊れますからね。静かに帰ってねはい気をつけてお帰りください。どうもありがとう。リメンバーの佐藤でした。
あっちです。